は全然余裕ですね。まあどのバイクでもある程度は余裕でしょうけど、これ乗り心地がいいですよ。そういうとこでも全然関係なく入っていけますね。なんだこれ、やべ、出られねえ。どうしたらいいんだこれは。どこ行ったらいいんですかね。通り抜けできないですよね。こっち川に着いちゃいますので、川沿いは知ってるんですけど、川も何も見えないですよね、ここ。どこに着くんだろう。どっかには出れるとは思うんですけど、堤防沿いの脇通ってるんですけどね、さっきの工事中で堤防側に戻れるのかちょっと心配ですね。たまにはね、水がね、跳ねてね、泥だらけになっちゃいますから。あれやべえ、道がだんだんなくなる可能性がありますね。またドロドロになります。これぐらいですこれ。戻れないじゃないですかこれ。うわ、上に上がれないなこれ、多分。もうやだー。